おかげでここまで来ることができました。1年5ヶ月ぶりの筑波川橋梁の走行をお楽しみください。まもなく白下です。左側すべてのドア開きます。ドア付近お立ちのお客様ご注意ください。
側すべてのドアが開きます。右側すべてのドアが開きます。ドア付近の先のお客様、ご注意ください。お出口左側に変わります。上田原です。お出口右側です。右側、ドア付近お立ちのお客様、ご注意ください。電車とホームの間、一部広くいただきます。ご利用者足元をご注意ください。
左側に変わります。川岳です。折道右側です。次は大学前です。出口左側です。電車とホームの間は広く空いております。お降りの際、足元をご注意ください。電車とホームの間は広く空いております。足元をご注意ください。
なく下の方終点です。列車線はこれからも皆様に愛される別所線でいます。どうか今後も別所線をよろしくお願いいたします。まもなく下の方終点です。列車とホームの間、一部広く空いております。足元をご注意ください。パチパチパチね。